サッカーにおける大切な要素、スピード。スピードスターと呼ばれる選手の突破力は、そのプレー一つでスタジアムを熱狂させる力があります。今回は歴代のサッカー選手の中で一体誰が一番速いのかという疑問を解決すべく、世界で最も足の速いサッカー選手をランキング形式でお伝えします。それでは早速見ていきましょう。サッカーで必要なスプリントは10メートル。スプリントとは英語で全力疾走を意味し、サッカー界では一般に時速 24km 以上の走行をスプリントと定義しています。世界的に認知度の高い短距離走は陸上の 100m 走です。しかしサッカーにおけるスプリントは 10m から 30m のものが多く、1試合でのスプリント回数は多い選手で60回ほどです。 100m を9秒で走ると時速 40km、 100m を10秒で走ると時速 36km となります。今回は最高時速で記録の残っているサッカー選手世界最速ランキングトップ10をご紹介していきます。10位、リオネル・メッシ。メッシの優れたところといえば、瞬発力、突破力、キープ力、パスの精度の高さなど挙げればキリがないのですが、なんといってもスピードです。メッシの最高スピードは時速 32.5km、これは 100m 走だと 11.1 秒の記録に相当します。この速さに加え、メッシ特有の細かいリズム感などもあり、全盛期のメッシには世界屈指のディフェンダーたちでさえかないませんでした。9位、ロベルト・カルロス。ロベルト・カルロスの現役時代は世界最高の左サイドバックと称されていました。そのロベルト・カルロスの最大の武器は左足から繰り出される弾丸シュート。しかもそのシュートは左に曲がります。通常左足から繰り出されるシュートは右にカーブさせることが多いですが、ロベルト・カルロスの弾丸シュートは左に曲がるのです。ロベルト・カルロスの特徴はシュートだけではありません。サイドアタッカーとしてのオーバーラップのスピードは凄まじく、そのスピードは時速 33.3km。 また非公式な情報ではありますが、 100m を10秒03で走ったという情報もあり、それが本当であれば順位は上がっていたと思います。今でも歴代最高の左サイドバックと押す人が多い最強のサイドアタッカーです。8位、クリスティアーノ・ロナウド。クリスティアーノ・ロナウドは抜群の身体能力とパワフルで精度の高いシュート、打点の高いヘディングとフォワードに必要な要素を全て兼ね備えた選手です。クリスティアーノ・ロナウドの最高スピードは時速 33.6km、 これは 100m 走では10秒71に値する数字です。長身ながらもストライドが小さく、足の回転の速さをスピードに直結させたタイプでもあります。7位、ロナウド。ブラジル代表のストライカー、怪物ロナウドですが、そのスピードは全盛期のクリスティアーノ・ロナウドを凌駕すると言われています。スタートを切ってからトップスピードに達するまでの加速力が凄まじく、そのトップスピードを維持できるスタミナもあります。その怪物ロナウドのトップスピードは驚異の時速 36km。 これは先ほどお伝えした 100m を10秒で走る速さで、自然界ではペンギンの回遊速度と同等です。サッカー選手が 10m から 30m までのスプリントしか走らないことを差し引いても、驚異的な速さであることがわかります。6位、アクラフ・ハキミ。記憶に新しいワールドカップカタール大会において、モロッコ代表のベスト4進出に貢献した世界屈指の右サイドバック。ハキミの最大の特徴は攻撃力にあります。その攻撃力はサイドバックの中では頭一つ抜け出ており、圧倒的なスピードで駆け上がるオーバーラップは敵チームの脅威となっています。そのハキミのスピードは時速 36.4km、 このスピードを維持できれば 100m 走で10秒を切る速さです。2023年4月現在、日本人陸上選手の 100m 走で10秒を切った選手は4人しかいません。とんでもない速さです。5位、モハメド・サラー。モハメド・サラーはエジプト出身のストライカーで、プレミアリーグにおけるアフリカ人最多得点記録者です。特に母国エジプトでの人気は凄まじく、2018年に行われたエジプト大統領選挙では当選した候補者に次ぐ2位の票を集める人気ぶり。
この話のすごいところは、サラーはなんと選挙に立候補していなかったのです。サラーの人気の絶大さが伝わったでしょうか。そんなモハメド・サラーのスピードは時速 36.6km、 驚異的ということがわかります。4位、カリム・アデイエミ。アデイエミの最大の武器はスピードです。ディフェンダーとの1対1では相手を置き去りに突破でき、そこから得点につながるチャンスを演出できます。スピードと多彩なバリエーションを持ったドリブル成功率は 50% と高水準。そんなアデイエミのスピードは時速 36.65km。 これは2023年4月現在においてブンデスリーガ歴代最速の数字です。3位、アントニオ・リュディガー。リュディガーは2023年4月現在レアル・マドリードに所属する選手です。リュディガーはこの最速の10人で唯一のセンターバックです。2021年から2022年シーズンには時速 36.7km を記録。このシーズンのプレミアリーグ最速の記録でした。またリュディガーはセンターバックながらドリブル、縦パス、ヘディングシュートと高い攻撃力を持ち合わせています。2位、キリアン・エンバペ。16歳でプロデビュー。2017年にはパリ・サンジェルマンに入団。18歳の時に迎えた2018年ワールドカップではフランス代表の10番を背負い優勝に貢献。世界を驚愕させたのは2019年、リーグワン第33節のモナコ戦で叩き出したエンバペのスプリントは時速 38km を記録。1位、ギャレス・ベイル。そのエンバペを抑えて1位となったのが元ウェールズ代表ギャレス・ベイル。ベイルの特徴は何といっても爆発的なスピード。ボールを蹴り出してその先に向かう最大速度は時速 39.9km。 これはエンバペの 38km を大きく上回ります。番外編、岡野正幸。番外編は日本のスピードスター岡野正幸に触れていきます。岡野の有名なエピソードは、大学生時代にバスケットシューズを履いて 100m を10秒7で走ってしまったというとんでもないエピソードがあります。現役の選手でも伊東純也、浅野拓磨、前田大然、永井健介の 50m 走が揃って 5.8 秒。これをそのまま 100m に換算しても11秒6と岡野には遠く及ばないのです。しかも岡野の記録はバスケットシューズによるもので暫定的とも言えるでしょう。そんな岡野が一躍有名になったのが1997年ワールドカップ最終予選、いわゆるジョホールバルの歓喜。中田英寿が何回も何回も岡野に縦パスを送る執念がゴールを結び、日本代表初のワールドカップ本戦出場が決まった歴史的瞬間でした。岡野はそのワイルドな走りっぷりから野人の呼び名で愛されています。今回はサッカー選手歴代世界最速ランキングトップ10をお伝えしました。3位はドイツのアントニオ・リュディガー、2位はキリアン・エンバペ、1位は元ウェールズ代表ギャレス・ベイルで、その速度は 39.9km でした。スピードはサッカーにおける一つの楽しみ方です。他にも皆さんが知っているスピードスターがいれば、ぜひコメントで教えてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。